起きなさい、学校遅刻しちゃうわよ。はーい。マジだるい。こんなことになるなんて。遡ること12時間前。そうなの？それはすっごい面白いわね。そう、めっちゃ面白くてさ。私たちは何の変哲もない親子、なんならお母さんとは親友みたいに超仲良し。何でも話せるんだ。だけど。ただいま。あ、おかえりなさい。あ、ゆう、ただいま。お母さんおやすみ。はい、おやすみ。私は中学の時、お父さんと大喧嘩をし、そこから一度もまともに話していない。いわゆる反抗期なのか。ゆう、入るわよ。うん。いい加減お父さんと話してあげたら。嫌だよ、臭いし。お父さんだって家のために仕事頑張ってくれてるんだし。それは分かってるけど、臭いもんは臭いし、あとまた喧嘩したくないし。そうね。ああ、お母さんにだったら何でも話せるのにな。そんなこと言ったらお父さん泣いちゃうわよ。だって本当のことじゃん、臭いし。もうすぐこの先の進路のこともお父さんとちゃんと話さなきゃよ。うん、分かってるよ。じゃあもう遅いからお風呂行っちゃいなさい。はーい。やばい、待って、もうこんな時間。やばいやばい、どうしよう。やばい。おはよう。何、もう朝から大きな声出して。ゆう、おはよう。どういうこと？何があったの？学校遅刻するわよ。ねえお母さん、これどういうこと？何ふざけてんの？お母さん、ゆうが言ってるぞ。は？私はお母さんに言ってんの。どう見ても目の前にいるのはお父さんでしょ。どう見てもお母さんだろ。あー、もう意味わかんない。どういうこと？ある日突然、お父さんとお母さんが入れ替わってしまった。ただいま。おかえり。お母さんは？お父さんはでしょ、まだ仕事よ。もういい。この先もずっとこのままなのかな。おはよう。おはよう。おはよう。お母さん。あ、お父さん。どうした？あの、そう、かな、やっぱなんでもない。前に言ってたかなちゃんとゆうまくんのやつか。そう、覚えててくれたの？当たり前だろ。結局あの二人ね、付き合ったんだよ。え、ほんとか。それはびっくりだな。ね、びっくりでしょ。散々付き合わないってこじらせてたのにさ。まあでもあれは完全に付き合うフラグだったよな。え、ほんとそう。見てるこっちがヒヤヒヤしだわ。まあでも付き合いだなら一段落だな。そうだね。ゆうも先輩にかっこいい人いるって言ってたけど、どうなんだ？ああ、それは。そろそろ家出る時間なんじゃない？
あ、もうそんな時間か。お母さん、あ、お父さん、ありがとう。また話そう。お、そうしよう。行ってきます。気をつけるなよ。ただいま。おお、おかえり。ねえ、お父さん聞いて、うん、ユキがさ、うん、マジで彼氏できたらしくて。え、マジか。うん、でも私もなんかうまくいきたいなとは思ってるんだけどさ、どうしようかな。告白しねえ。できないよ。もうできるだろう。諦めちゃってんだべそれ。でも告白されたい派だから普通に。あ、まあな、駆け引きとか得意じゃねえのか。無理だよ。まあ進路はまだ悩むけど、そんな感じかな。まあ今は存分に悩めよ。自分が思った方に進め。うん、うん、ありがとう、うん、お父さんに話せてよかったわ。そうか、またいつでも話せよ。うん、ありがとう。じゃあ上行くね。うん。やばい、待って、もうこんな時間。やばいやばい、どうしよう。あー、もうお母さん、なんで起こしてくれなかったの。もう朝ぐらい自分で起きれるようになりなさい。ゆう、おはよう。もう戻ってる。ねえ、本当にお母さん。ねえ、お母さんなの。お父さんもお父さんだよね。あ、そうだが。よかった、やっと普通の日常だ。はいはい、もう分かったから朝ごはん食べちゃいなさい。はーい。あ、お父さんのヨーグルト1個ちょうだい。おあー、美味しい。言ったらめっちゃうまい。何これ、超うまくない。あ、お母さんお味噌汁もちょうだい。はいはい。めっちゃうまい、これやばい。そんな美味しくないよ。超うまいよ。そういう食べ物じゃない。え、なんかまだある、うん、私お父さんのことずっと毛嫌いしていたけど、なんか話してみたら意外にいけた。てかお父さんよく見たらゆるキャラみたいで可愛いし、これからもたくさん話そうっと。お父さんなんかニコニコしてて可愛いんだけど。そうか、そうかな。息臭い。あ、そうなんだ、すごい勉強になる、うん、ありがとう。お前も頑張れよ。うん、じゃあ、あって。